お疲れ様です。ラートです。今回はですね、こちらの、まあ、今流行りのスケラデッキをですね、まあ、使ってやっていきたいと思いますで、こちらがですね、今もう、今のこの世界一位ですね、このフェイクなんちゃらさんが、まあ、使ってるデッキで、まあ他にも、ですね、この7位じゃない、8位、この、多分この人と、あとは、この12位の、ちゃうな、こっちか。多分13位かな。あ、この人メガ5番で、あとまたこのドミニケイノが使ってるみたいな感じで、もう、この、まあ、世界でもね、このグローバル上位の方々がめちゃくちゃ使ってるというところで、まあ、今日はですね、こちらを使っていきたいなと思います。っていうところで、さあ。よいしょ。で、これな、ミラーとかになると、ちょいと、しんどいですね。なんで、ミラーマッチング以外が、まあ理想ですね。で、今な、何が多いかな？何が多いかな？さあ、まあいいや。この人もな、もともと、五列界の人なんだけど、最近は多分、アイスイズ系統、お、ペッカ。ペッカっぽいですね。ペッカっぽい。で、この、墓石入りのやつはまあ陸がね硬いんで、ああやばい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 、最悪だ最悪だ最悪だ、ああ危ない、突進回避できたのがでかい。オッケーオッケーオッケー、逆にチャンスですね。しかも相手ガゴ咲いたからスケラ打ちたいけど、やばい、あれがない、あのスケラがなかったんでね、ここ一回待ってからのオッケー、これでスケラオッケー、あのポイズンボーイかけど相手のポイズンが間に合わなくて、あ、ザップ、オッケーオッケーオッケー、その間に、入る入る入る。いいよ、いいよ、いいよ。で、今、ザップ打ったから、これ防衛できない。よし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 。で、これ、墓石使いたくないんですけど、使うしかないですね。まあまあまあ、これはね、しゃあない、しゃあないですね。これはしゃあないけど、まあ、ダメ技取れてて、まあ、いい感じなんでね。大体は最近の、まあ、テンプレのペッカ工場ですね。で、ここは一回待って、あー出たー、ケツペッカがしんどい、しんどいですけど、これはですね、しっかり後ろから組み立てていけば突破はされないはずです。まあムート裂いて墓石もないですから意外と嫌なんですけど、これはトルネですいますね。よいしょ、オッケーオッケーオッケー。でこれもベビードラも出してあげて、オッケーオッケーオッケー、これでもう守れますね。で、ここでスケラは打たないですね。と、打ったところであんまダメージ入らないんで、ここはポイズンとかで、まあ、チクチクね、与えていきながら。で、ここも本当はロリババで防衛したかったですけど、ちょっと構えてなかったんでね、ちょっと遅めに出しちゃうと、突進が入るのが嫌なんで。で、ここは、相手に何かユニットを咲かせたいっていうので、おいしい。おいしい。これ大体は左右振れなくなって、まあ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 。後ろからしっかり組み立てて、はい、怒ってますね。いい感じ、いい感じ、いい感じ。これ逆サイの防衛用にロリババ出してあげて、しっかりトルネード使ってあげてね。でもアイスイズもあったんでね。これもう墓石も、あー、ムート延命したかったですけど、まあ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 。まあいいですね、別に。大体攻めポイ使ったんで、これで、スケラプラスのポイズン打てば、ペッカ受けかな？あ、まあそうっすね。まあそうなりますね。で、このハードカウンターで僕がやられない限りは大丈夫なんですけど、正直やばい。正直やばいっすね。まあこれでもロリババが、あ、これは、よいしょ。おいしい、おいしい。これトルネで全部。これロリババがしかも今刺さってて、オッケー、これはもう、勝ちましたね。あと400なんで、もうここポイズン打ってあげて。もう次のポイズンで勝ちですし、まあスケラ打ってもいいですし、とか言ってたら、そう調子乗ってると、ここの攻撃が、ワンチャンやばくて、みたいな。ありそう、ありそう、ありそう。やばいやばいやばい。やばいやばいやばい。やばい。やばいけども、これは、強いですね、このデッキが。勝ちましたね。よいしょ！
まあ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 、はい、っていうところでこちらのデッキが強いです。まあでも、まあ、防衛力がすごい高めなんでね、まあミスらなければ守れます。ほんで守れるんで、まあ丁寧に守って、まあ、ユニットが溜まったら、まあ、そのままカウンターですけど、打つのを意識していればまあいいかなと。なんでスケラ打つタイミングですね、本当に。相手の手札にガゴがあるなとか、まあ、ここガゴで防衛されるなっていう時には、別にスケラ打ったらダメってわけじゃないんですけど、ポイズンが打てない場合だとか、だからこれ攻めすぎり、なんだろうな、そう、攻めっぽい打たないといけない時は、結構アドが取れてる時じゃないと、あんま良くないと思うんでね。打ってもいいって時は、まあ、相手にガゴがいない時だったり、なんかギャングとかね、防衛されない時には、まあ、スケラ打っていいと思うんですけど、攻めっぽいができない時にはあんま攻めない方がいいかなと思いますね。というところで、さあ、まあ、できるだけこれ受けからですね。スケルトンラッシュ自体がカウンターデッキなので、まあ、待って、相手でもガゴだから、ペッカですね。これは、ペッカですね、また。これロリババで受けてあげて、ペッカですね、これは。はい、確定です。っていうので、ペッカですね。よし。これもムートで。おいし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 。いや、これ、でも相手、でもガゴがあるかな。待って、いや、ユーノゴースト、エレキ。やばい。これは、攻めたいんですけど、今、ポイズン使った。けど、初手ガゴだから、これで攻めてガゴが回ってくるのが嫌なんで、僕は今回りましたね、多分ゴースというのにエレキにリガー咲いたんで今ガゴ回ってますねっていうので、まあ一回待ちですね。もう一回ちょいと、まあもったいなかった気もするんですけど、こういうのが困るんですよね。本当に困る。これスキル打ったところでガゴ出るからポイズンを打たないと結局ダメージ入らないんですけど、打ちたくないんですよね。これはキング起動っすかね。いや、しない方が良かったかな。まあいいや。で、ここはもうポイズンで防衛します。ガゴ来い。まあ。逆再工場とかがちょっと怖いんですけど、まあ、墓石あれば守るんでね。守れる。OK。これガゴ出して、ロリババ出して。これロリババの優秀。差がやばい。OKOKOK。まあ、こっからですね。今、相手ガゴ咲きましたから、しかも。こう、ボス切出して、相手がペッカ出した瞬間に、ムートスケラをしたい。OK。まあ、ここどうせポイズン防衛されるんで、内側スケラで、あ、相手ムート来るの分かった。うわー。回るの早いな。やばい。やばいっすね。ちょいと許容しつつ、いや、これでエレキこうやろうとちょっと変な位置のムートにしてしまった。やばいけど守れるよ。 OK よ、守れるよ。 OKOKOK、 守れる。エリババよいしょ。エリババじゃねえ、ロリババだ。さすがに OK。 やばい。ちょ、待て、やばい、最悪、これポイズンでなんか、おや？マジか、ちょ、待って、さっき勝ったのに、また負けるのは良くないみたいなのあるよな。同じデッキだけど、みたいな。あ、違う。一枚違った。工場とディガーが違うのか。まあ、なるほどね。っていうところで、まあ、ラスト一戦ですね。工場だと、まあ、墓石とか、アイシーズトルネで、まあ、相手のダメージが入んないですね。でも、ディガーだと確実に削られてっていうので、しかも相手ちょっと回転速くなるっていうので、まあ、うまーく、攻められたのかな。さあ、もう次、ペッカじゃないのがいいな、じゃあ。これでグローバルに一桁とか、
2桁とかばっかなんで、使い方ですよね、要は。さあ、もう展開も出てるんでね、もう 6-2 とかで負けてらんないんですよね。よいしょ、来た。日本人ですね、よろしく。さあ、まあ、できるだけ受けから、受けからで、まあ墓石が初手にあれば置いてもいいかな、置いてもいいですけど、雪玉だったらスケラとかロイジャイとか、まあラバーとかかな。これアイスウィズ、わかんないですね、まだわかんない墓石、まだわかんないですね、相手のデッキが。おー、ファイボ、これまたわかんないな。ベビドラ出してファイボなんでスケラが刺さりますよね、普通に考えたら。っていうのでもう攻めます。アイスイズベビドラ型だとしたら相手にユニット、おー、バルキリー、それはわかんないや。これちょっと許容ですかね。右側を守りたい。アイスイズバルキリーベビドラって見ないっすね、最近。あ、でもこれやばい。バルキリーによって。あー、ムートが残ると思ったんですけどね。頑張れ。スケラだ。ファイボスケラだ。やば。これはやばいっすね。ファイボのスケラは、なかなか見ないですね。しかも雪玉、おお、珍しい。っていうのでこれはもう後ろ墓石ですかね。あ、相手も分かってますね。まあでもこれは左を削りに行きたいですね。で、まあバルキリーがあるんで、バルキリーに対してムートがそんな刺さんないっていうのがちょっとしんどいかな。まだもう攻めるしかないですからね。っていうので、まあ微妙攻め取るねになるんですけど、まあこれでね、処理したいけど全然ダメージ入んねー。やばいっすね、やばい。これ多分このままいくと、ああ、ああ危ない危ない。あ、そういうファイブ、やばい、これはやばい。このままいくとボコボコに負けそうなやつだ。やばい。これはやばい。これでスケラ打つと見つかけて一回打たない。で、これムートで処理して、アイスイズで処理して、ここのスケラだ。で、ワンチャン持っていくしかないですけど、やばい。普通に負けた。なあ、これは、相手的に面白いですね。ファイボー型雪玉スケラみたいな感じで、まあ世界一のデッキを使うのはまあ難しいですね。はい、っていうところで本日もう終わりですね。よければ、いやマジでこのデッキでグロ1位8位とか12 15ぐらいかな、もうてかもうこの辺でも多分うじゃうじゃいると思うんで、まあ使いこなせれば多分めちゃくちゃ強いと思うんでね、まあぜひグラチャレだったり、まあマルチだったりでいろいろ使ってみてくださいっていうところで本日は終わりになります。よければチャンネル登録の方などもよろしくお願いします。では、バイバイ。